はい、ゾヨパートナーズの大森です。今回はですね、コジット理論というね、コジット論というね、お話をいたしますね。待ち望んでいた方がね、何人かいらっしゃるのかなっていうようなね、感じのお話ですね。今ね、ちょっと軽くですね、調べたらですね、ごめんなさい、ボタンが開いてましたね、閉めます。軽くですね、YouTube でね、コジット論っていうのでね、調べるとね、まあ、詳しくね、コジット論を、全部が全部はね、解説してる動画っていうのはね、今のところね、なかったっていう僕調べです。僕の、今ね、一瞬だけ調べた調べなんでね、一瞬だけ調べた調べ。まあ、すいません、ちょっと長くなりますね、飛ばしてください。でね、そのコジット論についてね、今回は解説していくというようなね、感じのお話になります。全部見ていただいたらね、少しだけわかるようになるかなというようなね、感じの動画になってますんでね、ぜひ最後まで、ご覧いただいてですね、参考にしていただけたらなと思っております。ということで、チャンネル登録まですよという方いらっしゃいましたら、ぜひともチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ということでね、早速話していくんですけれども、コジット論ね、結構ね、最近 YouTuber さんね、植木屋さん、庭屋さんの YouTuber さん結構いらっしゃってね、コジット論でやるとこうだよ。で、コジット論はね、こういう感じだよみたいな話、コジット論の話するのはいいんだけど、コジット論何っていうね、ところがね、分かってないよっていう方もね、結構いらっしゃるんじゃなかろうかという風な感じでね、よくコメント欄でもね、コジット論ですね、みたいな。コジット論ですね、みたいなね。というような方向けの動画という風な感じになっていてですね、私はね、この動画でですね、100万再生。1000万再生目指せるかななんてね、全然再生されないんじゃないかと思っているというようなね、感じです。でですね、お話としてはね、今回も絵を描いて字がたくさんという風な感じになりますね。コジット論なんですけれども、コンパートメンタライゼーションオブディケイインチュリーズ。このですね、発音に関してはね、誰も何も言わないでくださいという風な感じでね、CODITの頭文字を取ってね、コジット論というようなね、感じですね。コジットモデルっていう風な感じでね、言われることがあってですね、この絵の通りというような感じですね。この絵を見ればね、もう、ああ、なるほど、これコジット論だよねっていう風な感じでね、わかるというような感じなんですけれどもね、全然わかんない、何言ってんのっていう方の方がね、多いんじゃないかという風な感じでね、少しずつお話ししていきますね。まずね、この1234って書いてあるんですけれども、これがですね、コジット論におけるですね、概念的なね、もう要するに考え方ですよね。そういう風に考えられるよねっていうような感じの話なんですけれども、何が考えられるかっていうとですね、この普及の話なんですよ。普及っていうのはですね、切られたりとか、傷がついたりとかね、木が、枝が切られたりとか、傷がついたりするとですね、そこにね、空気中に漂っている普及菌、これですね、キノコなんですけれども、それがですね、いろんなところに漂っていてですね、それが木の枝だったり、幹とかに入ることによってですね、枝が枯れるという現象が起きるんですよ。で、枝をですね、その切られてたり折られたりして枯れるっていう場合だったりとか、わざと光合成ができなくなって腐朽菌を入れ込んで枯らすっていう場合があるんですよ。で、その腐朽菌がですね、入り込んだ時に行われる概念的なですね、この防御反応の話と。だからコジット論と言ったらですね、防御反応の話なんだというような感じで思っていただければいいというようなね、感じの話になります。コジット論上で言えばっていうことはですね、要するに木の防御反応で言えばというような感じでね、言い直していただければいいというふうな感じですね。まあ、コジットって言った方がね、なんか、知ってるぜみたいな、ね、感じ出せますんでね。まあ、もちろんね、知らない方の方が多いんでね、私のチャンネルの中ではですね、コジット論っていうような感じで、お話をしたことはですね、ほとんどないです。難しいんでね。でね、今回はその難しいコジット論の話をしているというような感じですね。だ今のところ大丈夫ですかね。腐朽菌が入るのを木が防ぐ、入らないようにする防御の反応が1234あって、それの概念的なモデルの話がコジット論というようなね、感じの話になりますね。これでね、上3つの丸がクリアしたというような感じですね。傷がついたり、腐朽菌が侵入すると起こる木の防御反応で、1234の概念的なモデルであり、実際
際に壁がそこにあるわけではありませんよというのもね、一つ覚えておいていただきたいなというふうな感じですね。で、木の普及や損傷をですね、これ最小範囲に閉じ込める区画化というような感じでね、表現されたりするんですけれども、要するに1番と2番を使ってで、1番と2番の防御反応を使ってですね、ギリギリのね、やられた、普及期に入っちゃった、入らないようにっていう風な感じでね、なっているというようなね、感じで、最小範囲に閉じ込めるために、この反応をしているよというようなね、感じの話になっています。だから、防いでる、要するに、だから防御反応なんでね、基本的にはね。ですんでね、まあこれ最小限閉じ込めたいよというようなね、閉じ込めるっていうとね、まあそういう表現になっちゃうんですけど、まあガードしてるっていうような感じに近いんじゃなかろうかというふうな感じですね。で、壁1、壁2、壁3、壁4はじゃあ何なのっていうところのね、お話になるんですけれども、まずですね、壁1番、これはですね、導管、仮導管などを軸方向に連続する通道組織を閉塞する。ね、話なんですけど、まあ、これですね、要するに上下です。上と下。これね、真横から見たときにね、上と下の話ですね。これがですね、まずね、要するに上と下にこう行こうとするのを止めるっていうのが壁1の話になりますね。で、今度壁2はですね、年輪の万歳部の、重細胞が反応しますよ。もういいですかこれはね。だからね、要するに真ん中の部分に来させないようにするための反応っていうような感じですね。これですね、中心部、奥っていうようなね、感じでね、表現できるんじゃないかと思ってね、まあこういう感じで書いてありますね。上下、中心、奥。で、この壁3に関してはですね、放射組織重細胞の反応になりますよ。これ横ですね。横。これ絵で言うとね、このね、上の部分の右上ですかね。これで言うとね、3番というような感じで、ね、真上から見た時のね、この横のね、防御反応というような感じになります。だから、大体ですね、傷がついて腹球筋が侵入した場合はですね、幹にね、侵入した場合は、1、2、3を使って基本的にはね、防御していくよ。最初はね、そういうような感じの反応になりますよと。ただね、3番がね、ちょっとごめんなさい、後で言うんですけど、3番の方がね、まあ強いというような感じなんでね、すいません、ちょっと前後しちゃったんですけども、その前にね、壁4がありますね。壁4はですね、形成層を使った全身性の反応になりますよというような感じでね、これ皮の部分なんですよ。だからこれ4のね、これ絵で言うとね、この内側の部分が反応しているよというようなね、感じで、これがね、一番強い。次のとこですね、壁はですね、4が一番強くて、次に3番。で、弱いのが1番というような感じなんで、基本的にですね、腹球筋が入っていきやすいのは、この1番の、この、だから、これ書いたんですけれども、腹球は最初はね、上下に広がりやすいと。だから、縦よりも横の奥からの、この押し出しっていうんですかね。別に押し出してるわけじゃないんでね。これ概念的なモデルですからね、あくまでもね。だから、このガードしてるのはね、こっちの方が強い。で、3番のもっと強いよ。だから、ね、こう縦になりやすいよっていうようなね、感じになります。で、最後になったらようやくね、この4番になるよというようなね、感じになります。だから、このね、大体ね、その、要するに、皮だけで生きられるよっていうお話をね、何回も何回も私のチャンネルでもしてたりとかね、梅とかってね、この皮だけになっちゃったりとかするんですけれども、これはですね、まさしくこのコジット論で言うと、1がまず1と2で防御をして、3でも防御が耐えられなくて、ずーっと耐えられなくなっちゃって、最終的にはこの4番の部分の防御層だけが残ったよというふうなね、感じの反応になっていると。いうような感じでね。まあ、そういう感じで、まあ、あくまでもこれ壁があるわけじゃなくて、そういう風な反応の話になりますんで、縦、奥、横、そして皮の部分というようなね、感じで覚えておいていただければいいと。でね、この防御層はですね、樹勢に左右されるんで、木の活力はですね、かなり大事になりますよというようなね、感じのお話になるんですよ。ちょっとね、先ほど言いかけたんですけれども、すいませんね。前後がありますんでね、ごめんなさいね。ですね、木の要するに元気がすごいあればですね、元気であればですね、基本的にはね、この縦にこう長く縦長に、ね、なるどころかね、もう傷ついたすぐ防御しちゃうよみたいなね、感じになるんですよ。ですんで、基本的にはですね、もうよっぽどですね、木が弱ってなければ、この壁4を作るっていうことはないと。はい、今回もですね、息子、第3男というようなね、感じでまた言っちゃった。
一瞬だけね、来るというような感じですね。だから、まあ、大体ですね、木がね、元気であればね、1、2、3のどれかの反応、どれかの反応とか、まあ、全部の反応してますんで、それでね、もう閉じ込めちゃうよって、入らないようにしちゃうよっていう風な感じになってですね、最終的に最後の最後にね、生き残って死ぬ前になって、反応っていうかね、まあ、そういうのが4番っていうような感じです。だから、ね、だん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 とですね、こう弱っていくとね、皮の部分だけが生き延びているっていうような感じの状態なのは、これのせいというふうな、これのせいというかですね、そういう反応になっているというようなね、感じになります。作られた防御層はですね、突破されれば、背後に新たな防御層を作るんで、防御反応の最前線は常に移動しているよというような感じなんですよ。壁落としてね、こうやってやったとしても、そこがね、この防御できてたとしても、それよりもね、もっともっと入ってきちゃう。何かのタイミングで入ってきちゃうよっていうような感じになるんですけど、さらに防御層。防御層みたいな感じで、あればあるだけ防御しているという風な感じになりますんで、その普及をしているですね、最前線っていうのは、基本的にはね、だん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 と移動するもんだというようなね、感じで考えていただければいいと。じゃあなんでそういう風になるかっていうとですね、光合成量の低下だったりとか、繰り返しの損傷はですね、慢性的なエネルギー不足に陥って、病害虫の被害だけではなくて、防御機構の反応も鈍くなるよというようなね、感じになると。ですんで、基本的にはですね、その、元気があればもういいんですよ、とにかく。元気がなくなるから、どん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 普及が進んでって、壁1、壁2、壁3、どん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 突破されちゃって、最終的に生き残ったよ壁4みたいな感じになっちゃうよという風な感じです。だから、まあ、私がね言えることはですね、木はですね切りすぎないように注意していただきたいな。これですね、慢性的なエネルギー不足になっていくとですね、壁がねうまく作れなくなっちゃうよっていうような感じなんですよ。以前もですねお話ししたことがあったんですけれども、そのなんかね普及していってね、基本的にそこね防御層ができますんで、それそのままでいいんですよみたいな話をした時があったんですけれども、もうまさしくそういう感じで、木に元気があればね、どんな感じでねこう普及してたとしても、水一滴通さないっていうような感じの壁を作っていくんですよ、木はね。でも木が元気がなくなれば、どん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 その真ん中のね芯の部分っていうのが腐り込んでってね、普及していくよっていうような感じになるんですよ。ただしその要するにこのコジット論上で言えばね、その芯材普及っていうような表現じゃないんですよね。その要するに芯かどうかっていうのはまだ分かりきってない状態で腐っていっちゃいますんで、その芯材かどうか、まあそんなのはねどうでもよくてですね、大事なことはですね、木は、光合成をしてですね、うまく水分を吸い上げて、光合成をすることによって元気かどうかっていうのを保っています。ですんで、水分がうまく吸い上げられていないかもしれないし、切りすぎて光合成がうまくできなくなっているかもしれないというような感じの状況になってしまったら、このね、コジット論とか云々っていうのもどんどん弱くなるよと。反応はね、弱くなっちゃって、反応も鈍くなっちゃって、だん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 と真ん中の部分からね、真ん中の部分からじゃないんですけれども、まあ、壁がね、どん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 突破されちゃって、だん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 とそのね、弱っていっちゃうよというようなね、感じになってるんですよ。でね、よくあるのがね、それ多いのが、梅とかはね、あんまりこう、切られすぎるのはね、良くないよっていう風な感じで、一般的にはね、言われることが結構あるんですよ。桜切るバカ、梅切らぬバカ、そしてですね、梅を切りすぎる、というようなね、感じなんですけれども、切りすぎちゃうとね、その要するに、その防御層を作るっていうのよりも、早く先に、枝葉を出すっていう方の反応がね、強いよって言われている樹種なんですよ、梅はね。だから、この壁1、壁2、壁3ほっといて、壁4あるから大丈夫だよね、みたいな感じで、どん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 突破されちゃうんだけど、どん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 ね、代わりに枝を出すんですよ、どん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 。でそれを繰り返すか、枝出るから元気なんだっつってまたね切るじゃないですか。そしたらまた 1,2,3 ってねどんどん弱ってって、最終的には壁4しか残らなくて、皮しか残らないで生きられないっていうようなね、感じの反応が起きるというふうに考えられていますんでね。ですんでね、まあ基本的にはですね、まあ切りすぎちゃいけないよと、光合成をしてるし、水をねうまく吸い上げられてなかったら弱るかもしれないよっていうところもね、覚えておいていただきたいなというような感じですね。あとね、その樹皮をね、これ剥がすっていうようなやり方でですね、木をね、こう枯らすっていう風な感じのやり方はあるんですけれども、これまさにですね、その壁4をですね、作らせない、全身性の反応を作らせない、プラス、水も活かせなければ、栄養も活かせないっていうね、もう、
最大にして最強のねやり方っていうね、感じの理論上ではねなってるんですよ。ただその真ん中の部分っていうところも、真ん中っていうかね、その壁のね内側の部分でも形成層っていうのはね何パーセントか残ってるんですよ。そのせいで、せいって言ったら表現がねちょっとあれかもしれないんですけれども、そのおかげで生き延びるっていうような感じの反応もあったりとか、その壁がですね、壁、川ね、川がね、川がこのねあんまり離れてないと、そこでね同士根っこがこうくっついたりとかっていうような感じのね、反応があったりとかね、木自体がかなり、元気があるとね、そこでね形成層をしっかり作られちゃったよみたいな感じのパターンもあったりとかいうこともあります。ですんでね、まあね、あの本当ね何度も何度もねいつも言ってるんですけど、一概には何とも言い難いんですけれども、生き延びるのはですねやっぱりね活力があるからっていうような感じなんですよ。元気があるから生き延びられる。そしてですね、元気があるからこの壁もね 1,2,3,4 壁の 1,2,3,4 っていうところもうまくね反応として出てくるというようなね感じになりますんでね、なんとなく分かりましたかね、コジット論ね。これちなみにですね、あの枝のね、お話っていうのもあります。概要欄の方にねリンク貼っときますんでね、壁ね、この2期のねこの新材普及なんですけれども、コジット論ね枝の防御層っていうような感じのお話もありますんでね、それも合わせて見ていただいて、それも全部ひっくるめたのがコジット論というような感じのお話になってますんで、まあ植木さんに言われたのがね、コジット論コジット論って言ってたら、これを全部ひっくるめた話だと思ってね、いただければいいと。でもうちょっとね、今度話するとですね、その壁4に関して、壁4に関しての話でですね、枝をですね根元のところからね切りすぎちゃいけないよっていうようなね感じのお話なんですけれども、あれですね、まさに枝のギリギリのところで切っちゃうと壁4のところが反応して一気にグッと戻っていくっていうようなね、感じの反応なんですよ。これだから、全身性の反応というような、形成層の全身性反応っていうような感じになりますんで、だから一気に戻るのが早いっていうような感じで考えられていたんで、昔はフラッシュカットしてたと。で今はフラッシュカットじゃなくて、その面だけやればさ、そのエネルギーのその要するに消費とか少なくないみたいなのが分かったんで、フラッシュカットしないというようなね、ところまで来たと。ようやくですね、今年1年かけてね、少しずつね、少しずつ少しずつ話していってたですね、内容がねどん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 繋がったというような感じでね、一番最初っていつなんですかね、一番最初っていつなのか分からない、一番最初から見ていただいた方はね、ようやく納得していただけたんじゃないかというような感じの今回のポジット論のお話というふうな感じになってます。いろんな動画出てますんでね、いろんなね動画見ていただいてね、点と点をね、こうね、線につなげていただければね、いろんなことが分かるんじゃなかろうかと思いますんでね、まあそんな感じのお話というところになっております。ということでね、本日はコジット論のお話をしております。チャンネル登録前ですよという方いらっしゃいましたら、ぜひともチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ということで本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。